ばんは、ファンクです。今日はね、とてもおめでたいニュースがありましたので、ご紹介したいと思います。昨日なんだけどね、オフ会にね、参加してくれたチャルメラ兄さんの奥さんがね、赤ちゃんをね、ご出産されました。おめでとうございます。名前はね、とてもね、かわいい名前です。ゆうなちゃん。ゆうなちゃんって名前かわいいね、すごくね。キャーかわいい。これね、オフ会ね、参加した人はね、わかると思うんだけど、チャルメラ兄さんね、すごく似てる。目元がね、もうびっくりするぐらい似てる。兄さんはね、ファンクん家に泊まったんだけどね、それでいろいろ話したんだけど、ファンクが特にね、わかると思う。目がもうやばい。うり二つ。それなんでね、今日は、チャルメラ兄さんとね、チャルメラ兄さんのお嫁さんとね、チャルメラ2世にね、この動画を捧げたいと思います。じゃあね、こちらをどうぞ。チャルメラ兄さん、もしね、東京へね、お越しの際はね、こちらの方ね、ご家族にね、ご馳走させていただきたいと思います。都営新宿線のね、曝露横山駅のところにね、イートインできる神戸屋があるのね。ここね、すごくね、美味しくてお得なのよ。でね、料金がすごいんだけど、11時からね、14時まで、無制限です。パンがね、食べ放題で大人920円。でね、小学生以下460円。最初にね、スープとね、あとドリンク選べるのよ。コーヒーとかね、紅茶とか、あとね、青森りんごジュースとかね、あとみかんジュース。それにね、パンとかね、あと一応ここね、サラダもちょこっとあるんだけど、ほぼね、パンです。パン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 って感じよ。でね、さすがね、神戸屋さん。もうみんなね、すべて美味しい。これは本当にね、行ったことない人は、食べとき。今ね、神戸屋さんのね、イートインできるところがね、新橋とね、あとどこだったっけな、どっかあるのよ。いい加減でごめんなさい。でね、もうすごくね、もう人気があってね、入れないんだって。だからね、いろいろネットで調べたんだけど、曝露横山はね、わりかしね、怒らないでね、新橋店行ってるお客さん、上品な方多いのね。ごめんなさい、ディスってませんよ。だからね、混んでてもね、みんなすぐ食べて吸って出てっちゃうの。だからね、小じき根性出してないから、いや、何も言ってませんよ。だからすぐ入れるよ。混んでってもね。あとね、パンがね、わりかしね、すぐ出てくる。だからね、食べてもね、補充されてるからね、食べ続けられることができます。実はファン君ね、新橋店も行ったのよ。めっちゃ混んでてさ、どれぐらい待ったんだろう。1時間ね、待ってもね、全然ね、入れるね、感じがね、もう見えなかったから諦めたんだけど、曝露横山はね、全然待たないですぐ入れたよ。それでね、お店の人に断ってね、デジカメで撮ってたのね。そしたらね、隣のおばさんがね、テレビの方ですかってね、聞いてくるのよ。三脚にさ、デジカメつけてるさ、撮影してるテレビ局なんてないでしょうよ。いや、違いますよ。個人でね、いろいろ撮ってるんですって言ったらね、趣味ですかって聞かれてね、いや、まあ趣味ですねって言ってたらね、素敵なご趣味ですねって。
お客さんもね、上品な方多い。面白いよ、すごく。味も美味しいしね、雰囲気もいいからね、ここのお店ね、めちゃんこね、おすすめです。そういえばね、チャルメラね、兄さんのね、奥さんがね、ここね、もう何日かね、入院してて、でね、病院からね、東京市議クラブをね、見ていただけるとね、いうことで、オフ会のね、状況をね、ちょっとね、奥さんにもね、話したいかなと思っております。旦那さんね、すごくね、陽気でね、で、すごくね、腰が低くてね、とってもいい人。でね、旦那さんね、イケメンだね。びっくりした。オフ会にね、参加してくれたね、イケメンの方多かったんだけど、もうね、その中でね、上位のね、イケメンでございます。奥さん、やるじゃない。いいの捕まえたじゃない。それでね、オフ会でね、飲み会の時に、ちょっとね、女性の方でね、なかなかね、駅に着けないっていうことでね、ファンクがね、駅前で待ってたのね。で、その間ね、なんかね、ちょっと参加者の人でね、女性のね、人にね、もう片っ端からね、口説きまくってる人がいたのね。じゃあね、旦那さんがね、お前はクソかよってね、お前何しにここに来てんだよってね、怒ってくれたのよ。本来ね、ファンクがいてね、怒らなきゃいけなかったんだけど、その時たまたまね、いなくてね、で、旦那さんがね、ちゃんと注意してね、くれたおかげでね、参加者のね、女性陣の皆様、チャルメラ兄さんのね、大ファンでございます。めちゃくちゃ男前。本当にね、奥さんからもお礼言っといてあげてください。東京シークラブのね、オフ会ね、旦那さんのおかげでね、もう助かりました。それでね、ファンクがね、戻ってきた時にね、チャルメラ兄さんがね、すごいのよ。そのね、女性の体ベタベタ触ったりね、ナンパしまくっててね、もう女性陣からね、もう嫌われまくってる人がいたんだよ。その人にね、いや、お前本当にクソかよってね、言ってたの。最初ね、なんで喧嘩してんのかなって分かんなかったんだけど、で、旦那さんがね、お前クソかよって言っててね、いやいや、こいつ面白いこと言うなって、なんか向こうの方ね、笑ってたのよ。いや、笑い事じゃねえよ。本当にお前がクソだからクソって言ってんだよって。すごいね、旦那さんサイヤ人だった。かっこいい。みんなね、女性陣がね、チャルメラ兄さんのことかっけーって言ってた。でね、帰りにね、ファン君家ね、泊めてあげるからね、一緒に歩いてったのね。じゃあ、チャルメラ兄さんがね、いやー、申し訳ありませんでした、今回のオフ会でなんか、なんていうのなんかいろいろね、その男の人にね、ガーガー言ってしまってね、ご迷惑じゃなかったですかって。でもね、自分ね、クソにはね、クソとね、言わなきゃいけない、言ってしまうね、性分なんでね、あの場はね、本当にね、あいつにクソとね、言わずにはね、いられんとでしたよ、みたいなね、もうすごくかっこいいこと言ってたね。いや、かっこいいっすね、って言ったら、いや、だってさ、クソなんだもん、あいつって。チャルメラ兄さん、ほんと男前。あ、それでね、ポッピーもね、めっちゃ口説かれたんだけど、ファンクがね、いない間ね、チャルメラ兄さんがね、すべてね、助けてくれたということでね、本当にね、ありがとうございました。もう感謝してもね、しきれません。今回ね、チャルメラ兄さんにね、いろいろ、もう助けていただいたということでね、東京シークラブがね、まあ、大きくなるかわからないけどね、もうね、愛知のね、人たちにもね、名がね、もし轟くようになってね、いっぱいね、もし参加してくれるぐらいまでね、大きくなったとしたらね、こちらからね、愛知の方でね、オフ会にね、伺いたいと思います。本当に、旦那さんにはね、助けていただきましたので、必ず返すという性分なんでね、いつかオフ会にね、訪れたいと思います。いつかはまだわからないよ。でも大きくなったらね、必ずご恩返しにね、伺いたいと思います。あと、ゆうなちゃんね、ご出産おめでとうございました。奥様ね、ご苦労様でした。本当におめでとうございます。